ワッくんスタジオ。こんにちは、ギタリストのワッくんです。1ミリも知らない曲を初見で弾いてみたシリーズ、イエイ。今回の楽曲はこちら、うん、オフィシャルヒゲダンディズムさんのシャワーですね。こちら曲の概要なんですけれども、2021年の8月の18日にリリースされたエディトリアルというアルバムの中の1曲でございます。この曲も結構コメントでリクエスト多かった曲なんですけれど、事前情報としてアコギで弾いてくださいって書いてたんですけど、ちょっとメンテナンス不足なので、今回はちょっとこの企画ではお見せしたことないギターでちょっと弾いてみようかなと思っております。アコギを使うっていうことは2パターンだよね。バラードかユズみたいな明るい楽曲なのかな、この2パターンだと思います。ちょっとまあ聞いてみましょう。どうぞ。全国のヒゲダンファンの方、お待たせしました。新しいアルバムからシャワーですね。アコギで弾いてほしいという要望があったんだけど、ちょっとアコギがねメンテ不足で、急遽このディアンジェリコのフルアコを出しました。さあやっていこう。バラードやっぱバラードだね。そこは推測が当たってた。確かにアコギの音がすごい聞こえるわ。ちなみにこのギターね、フラットワンドっていうのが入ってあるんですよ。なんで、なんだろう、弦がめちゃめちゃ硬いんですよね。ロックの音がね、出ないんですよこれ。まあそれを踏まえた上で、このギターの選出は正解だったんじゃないかなと。今回は音ここで転調しました。今のところ転調しなかったから、今回はノー転調かなと思ったんだけど、イエス転調でしたね。はい、ここで実はキーが戻ってます。ここで6度のところを1度に戻すことによって、サビのキーの1度になってるんですよ。どういうことが言いたいかっていうと、すごい自然に転調してキーを戻してるんですよね。これテクニックですね、完全に。さあサビのコード進行はどうだ。まあ複雑っちゃ複雑だけど、覚えれるかどうかぐらいのレベルですね。これは出てくるコードがちょっと多いかな。まあ、つまりどこまで記憶ができるかっていうところが勝負になります。今回結構構成も複雑ですね。はい、ここで4度です。今ここで若干リズムが複雑になる。ちょっと大振りをしようとしたけど失敗するっていうね。ここでねフラットワンドね、ちょっと弦が硬すぎてね、弾くの久しぶりすぎてちょっと弾けないですね。あ、めっちゃ静かになった。みんなここでも静かにしなきゃダメだよ。こんなに静かなんだから静かにしなきゃダメなのよ。わかる？ここ、ここはねコード進行別にそんなにね難しくないからね。なんかちょっと平行和音とかおしゃれに入れてみた。おお、めちゃめちゃボーカル入ってきたわ。ここはサビですね。サビは同じ進行だろうけど、まあ覚えられないですよねやっぱり。もうあとはバックの音の雰囲気でやっていくしかない。大体の展開は分かってきてる。ここで次ヒゲクリシェが来るんですよ。ここねヒゲクリシェ、やっぱクリシェ入ってくんな。ここら辺むずい。ちょっとおっと静かになった。ちょっと急にどうした。なんかこれ歪まれたらダメなギターになるんだってば。そんなことしたらダメなギターないよこれ。すごいハウルよこれ。この見た目からその音出しちゃいけないみたいな見た目してるじゃんこれ。さあ今回ギターソロとかこのノリでギターソロ来ないでよ。あ、でも羽織ってるわ。ハウリング入ってるね。戻りました。特に感想なく戻りました、歌に。はい、ここで B メロの転調ですね。これ単3で上の転調
店長ですね。よくある。そしてここで店長されて戻ってる。さあここでサビが、ドラムが入っていないな。あ、ここからドラムが入るのね。完全にここでテクテクレンドを見ていく。まあ、基本的にはコードとアルペジオを並行しておきながら、若干なんかテンションっぽいフレーズを入れていくと。あ、ここのサンドセブンってここでヒゲ食いして来ますね。やっぱりヒゲ食いして、オフィシャルヒゲダンディズムはヒゲ食いしてが必ず入っている。必ずと言っていいほど入ってます。マジで。さあここからどう終わっていく。あ、これで終わる感じですね。今回結構長いですね。5分。まだ終わってないかい。これは最後のセクションになりますね。じゃあ完全に、さあどうやって終わるか。こういう楽曲でありがちなパターンってやっぱり最後にまたみんな盛り上がってエンディングが始まるパターンですね。いや始まらんのかい。そこは終わったわ。はい、皆様いかがでしたでしょうか。バラードでしたね、完全に。この曲自体はね、コード進行はそんなに難しくはなかったかな。難しくはなかったんだけど、まあ、ちょっとルール外の音が出てきたりとか、あとは、まあ、テンポ感自体はそもそもそんなに難しくないので、まあ、結構聴きながらでもルートが追えるような感じではある。だけど、曲の構成自体っていうのはね、ちょっと難しかったな。覚えにくい構成だった気がするな。アポトーシスと同じパターンで、最後終わったかと思いきや、終わってなかったっていうね。あれはちょっとね、初見殺しですね、完全に。で、まあ基本的にギターはアコギなので、まあ弾き語りとかには向いてる楽曲なんじゃないかなと思います。で、初見弾きに関しても、僕のチャンネル見て、自分もちょっとやってみますみたいな方が結構増えてきてて、ぜひこういうバラードみたいなゆっくりな曲から挑戦していくことをお勧めします。なんでかっていうと、ベースの動きがわかるから。ベースの動きって、自分は結構指板とかを見たりしてるので、ベースの動きがわかるとね、だいたい、あ、こういう進行で行くんだなっていうのが分かったりとか、一拍目を聞いただけで、あ、ここ3度だなとか4度だとか、今6度行ったなとかっていうのが結構分かるようになってくるんですよ、本当に。なので、耳コピとかする時も、こう、役に立つ。まあ、そのソロとかみたいな、コードから音を拾ってくるので、かなり役に立ちます。キーさえ分かれば、ソロとかも耳コピがしやすいっていうのはそういうことなんですよね。なので、ぜひおすすめです。それでは、今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はお任せしますので、この動画が面白いと思った方は、高評価ボタンよろしくお願いします。それではまた次回の動画で会いましょう。バイバイ。